しれない化け物が人と似た面をしてやがる。この世から一匹残らず奴らを駆逐してやる。最初に言い出したのは誰か、そんなこと覚えちゃいないが、忘れられない怒りがある。必ず駆逐してやる。選びくいた道の先はどんな場所に繋がっている。ただ捧げられた命を糧に咲くその日がの字、約束の地は楽園の果て。奴らに支配されていた恐怖を鳥かごの中に囚われていた。屈辱も黄昏を指輪はかける。翼を背負いその奇跡が自由への道となる。さあ